で、ヒリオ君を漁り10個にしよう大作戦。ちゃんと言うね、鬼は外、僕はうちで。あ、鬼がいたぞ。あっち行った。あっち行ったな。あれ、でも本当に鬼なのか。服かもしれないの。服の神かもしれないです。あれ？消えた、ヒレオ。消えたぞ。あ！いた！いるぞ！ここに。これ鬼なのか？服なのか？どっちだ？逃げた、逃げた、逃げた。鬼っぽいな。鬼は外。鬼は外。鬼なのかな？本当に。あ、こんにちは。服ですか？もしかして、服の神ですか？ 服の神か。服のアウチ！服のアウチ！服の神でも投げなきゃいけない。ヒリオくん？芋虫になってるわ。ヒリオくん。鬼でもないし、服でもない。芋虫だ。もしかして芋虫ですか？なんだこの、うねうねして気持ち悪い。なんか気持ち悪い。なんか気持ち悪いな、あれ。あ！落ち込んだ！ 気持ち悪いって言ったら落ち込んだ。え？え？鬼？ じゃ、鬼、鬼？今投げてたよ、タコが。もしかしてイカ鬼？鬼は外！ 鬼は外！ああ！鬼は身内にいたのか。芋虫！よかった、芋虫！芋虫、鬼、ここにいた！実は身内が鬼だった説あった。芋虫は、どこ行ったんだ、芋虫は。もう、消えたぞ。芋虫消えたぞ。芋虫の芋虫さーん。どこ行った、芋虫。消えたぞ。あ？ いた。こんなとこにいた。服の神ですか？それとも芋虫ですか？なんか、アサリ、持ってね？なんか、アサリ浮いてね？なんか。なにこれ？ヒデオくん、なんか、アサリお供え物になってる。服の神だ！服の神だったのか、ヒデオくん。お供え物になってるぞ、これ。そう、みんな挨拶して、挨拶。いいよ。お供え物がある。なるほどな。鬼と服が逆だったな、今回は。なんか乗り切れてないね、このスポンジに。アサリが全部。キャパオーバーしてるもん。